お待たせいたしました。すみません、ちょっと先ほど、ライブの方が、うまくいってなく状態でした。で、今ごめんなさい、ちょっと今もう一回やり直して、少々お待ちください。大丈夫ですね、言ってました、ごめんなさい、ありがとうございます。じゃあ改めてすいません、今回の、ライブなんですけども、内容は、今まで通りあんまり変わったことをやる動画ライブではありませんが、チャンネル登録者数が、私のやつがメインが、やっと200人を到達いたしまして、今回はその記念のライブです。ただ、内容に関しては今までと同様に、まあ、普通のライブをやるっていう形になります。まあ、これでちょっとチャンネル登録者数が増えれば、ね、まあ、増えるほどちょっと内容もちょっとアップはしていこうかと思うんですけども、まあ、大体、まあ、200人、300人、400人ぐらいはまだ普通にやっていこうと思っております。で、今回のライブに関してなんですけども、一つかな、まあ、大きな部分で言うとちょっと違うところがあります。まず今回の、ライブに関してはアーカイブは、残します。アーカイブは、いつものやつの場合に関しては、まあ、そのライブした日から、4日後に限定公開、そして1週間計画で削除っていうのが、原則になっておりますが、今回はチャンネル登録者数200人を到達していましたので、こちらのライブに関してはいつものパターンではなくアーカイブを残します。アーカイブは残すんですけども、先ほど、今回はあくまでもチャンネル登録者数200人の到達になります。で、違うのは万が一なんですけども、チャンネル登録者数が200切ってしまった場合に関しては、そう、このチャンネルが登録者数が200下回った場合は、このライブに関してなんですけども、非公開とさせていただきます。当然これは元に、戻るというか200人また、到達するまでの間は公開はできませんということなので、多分そこがいつもとちょっと違うところかと思います。こっち行きましょう。いや、ちょっと先ほどですね、ライブの方がうまくいっていなかったためですね、ちょっとうまくできなかったんですけども、今はちょっとやっていきます。手賀沼遊歩道でございます。ちょっとすいません、先ほど手賀沼公園の方からちょっとライブは開始させていただいたんですけども、まあ、ちょっとうまく YouTube の方には、うまく伝わってなかったために途中からですけども、ちょっと再スタートの方させていただきました。で、これやってる間に万が一チャンネル登録者数が下回った場合に関しては、まあ、当然アップロードしますけども非公開になります。ですので、まあ、この登録者数が維持できることをまず願いつつやっていこうと思います。さて、この上の橋が手賀大橋です。まもなく手賀大橋を到着します。
で、これからですね、この手賀大橋の方を渡って、これから柏市内へと、進みます。今日5日だよね。これはどっから登るんだろうな。登る箇所あれ、あれ粘土かな、ここで。今そこが我孫子市と、要は市の境となる表記が今出ていますけども、これ一回回んなきゃいけないのか。あちゃー、そこから上がれると思ったら上がれなかったですね。あー、なるほど、これ向こうからぐるっと上がらなきゃいけないですね。はい、手賀沼の様子です。どうしようかな。歩けば歩くほど万歩計の歩数が増えます。で、これ向こうを向こうを渡るときなんですけど、信号が向こうなんですよね。だからちょっとさすがにこれライブやってるときこれきついな。そしたらちょっとこのままこっち側から渡っていこうと思います。なかなかもうなんかね、ちょっと仕事がやっぱりストレスとかもあったりしたんですけどもね、ちょっとやっぱりここ最近ストレスなかったんですけどね、本当助かる。なんかこういう風景見てるとなんかね、忘れてくれそうな感じします。しようかな、どこまででやろうか。おっと、あれは、あ、今の走ったバスはですね、今この辺で、この辺が結構1時間に、まあ、1本ぐらい、バス通るんですけども、今通ったバス実は柏駅東口からの
バスなんですけども、ただね、あのバス実は国道16号を通って、大津ヶ丘団地っていう、まあ、現在の柏市で旧湘南町の、まあ、団地のところを一旦経由して、でずっと道のりに、進むとですね、まあ、大津ヶ丘なんですけど、向こうがでそっちの方がバス来てるんですよ。だからね、柏からこっちに来るって結構遠回りなんですよね、実は。だから道の駅とかも、もしバスとか寄る場合に関しては、柏からじゃなくて、我孫子から使った方が全然便利です。と言いつつ、今行ってますの、柏駅行きです。なんだかすげえ、今日。なかなかいい景色。あ、ひろみさんありがとうございます。やるねってことで、はい、200人到達、すみません、いたしました。ショート動画、しょうもないの上げてばっかりいたら、なんと200人いっちゃいました。まあ、今日はあの200人到達記念のライブなんですけども、これが下回っちゃうと、この内容非公開させていただきます。今日はここをね、あとちょっとごめんなさいね、今自転車通りましたけども、この後ですね、橋を越えた後ですね、道の駅を経由して反対側の手賀沼自然ふれあい緑道、もう何久しぶり来たから全然忘れちゃったんですけども、そちらへと向かいます。でそのためにはまた信号をちょっと渡らなきゃいけないのでね、何かが飛んでます、飛行機ですけども、何でしょうあれは。さあこのまま進むと間もなく柏市に入ります。なんかこういうチャットっていうかね、コメントをいただけることがなかったので相当嬉しいです。まあ、ただ私の知り合いは史上2人目です。ね、車を使うと便利かもしれませんけどね、こうやって歩くのもいいですよ。さあ、快晴の冬の手賀沼です。さてと間もなくで、まああともう少しかな、あと数百メートル歩きますと、いよいよ間もなく柏市の方に入ります。この下が自然ふれあい緑道かなになっています。皆さんね、ランニングしたりと自転車サイクルと、あ、サイクリングしたりとかですね、楽しんでますね。どうしようかな、ちょっとこのまま信号を渡らずに向こう行ければ行きたいですね。もうなんか信号渡るのもクソめんどくさいんで、やっぱり土日なんで渋滞が半端じゃないです。
ここは通れるので、ちょっと信号は渡らずにここ降りていきましょう。どっかから降りれるのかな。はい、手賀沼です。そうですね、津田が手賀沼になりますと言いつつ、ごめんなさい、ここ柏市に間もなく突入する入りますけども、これぐるっと回らなきゃいけないですね。まああんまり近道しても何の面白もないので、しっかり歩いていきましょう。結構道の駅湘南も車が多数止まっております。ちょっとこちらから行ってみましょう。はい、ではここから北柏の方に向かってですね、この緑道をちょっと歩いていこうかと思います。でたださすがちょっと北柏の駅まではライブはやりませんが、でこれの緑道が実は北柏橋かな、そこまでのなんですよ。なので北柏橋に着いたら、今回のライブはこれ終わりにしようかなと思います。あ、ちょうどいいところで看板ありましたね。はい、で今現在地が、はい、この3つで、ここ竹というか手賀大橋なんですけども、でこれから私はこのままずっと北柏の方に住んで、大津川、まあ、いや日取橋の大津川、そして日立道水ビジターセンター柏ふるさと公園の方ですね、回り慈恵会柏病院を経由して北柏橋のところに行ってみますと思います。まあ、そこにたどり着いたら、まあ、今日のライブは、終わりにしようかなと思います。本当になんか通常の再生回数でチャンネル登録伸び上がったのが、ここショート動画ばっかり、まあ、上げてたら結構チャンネル登録が伸びたんですけども、まあ、やっぱり普通の動画もちょっと上げていかないとやっぱりダメですね。
北加市は、起点目が 4.5 手が明けぼの市出店。だからね、僕どっちかというと逆なんですよね。逆方向に住んでる形になりますね。今度はあれかな、何だろう、北柏橋から手が明けぼの橋までを、この自然ふれあい緑道を歩くライブでもやろうかなと思っております。まあ、いつやるかは分かりませんけども。さあ、ランナーの皆さん頑張って走っております。ちょっと待ってくださいね、すいません。今チャンネル登録者数見たら200になっています。で、ちなみに大変申し訳にくいことを最初にもお伝えしたんですけども、今回の、ライブに関してはチャンネル登録者数が200人到達記念でやっておりますので、大変申し訳ないんですけども、万が一あと1人減少した場合、このライブは非公開とさせていただきます。今回のは到達記念の場合は基本的に削除はしないんですけども、その代わりとして到達するまでは戻しませんので、ご注意ください。いやー、なんだろう、なんかやっぱ歩くと暑いね、これ。今歩いてるのが、これどの辺だろうね、これ。
はい、すいません、ちょっと言いますね、メッセージの方に固定書かせていただきましたが、ここからご覧になる方も、中にはいらっしゃるかと思いますので、ちょっと改めて今回の内容を説明させていただきます。今回数日前にですね、チャンネル登録者数が200人を到達し、ちょっと一時期的に200人を超えまして、で今回はあくまで200人が到達したということで、その綺麗な形でちょっとライブの方をやらせていただいております。ただ今見たら200人にまた戻ってしまっておりまして、で今回のライブはあくまでも200人到達記念ライブなので、通常のライブ終わった後は基本的にはアーカイブって基本は残さない、期間限定公開、非公開にして削除するっていう、公開して限定公開して削除しちゃうんですけども、今回は基本的には、削除はいたしません。アーカイブは、残しますが、今回あくまでも言った200人の到達記念ですので、チャンネル登録者数が200人を下回ってしまいますと、このライブの内容は非公開させていただきます。なのでこれが基本的に戻るまではその間できませんので、ご了承ください。お孫さん怒られちゃいましたね。いやー今日は頑張って、もうたくさん歩いて万歩計の歩数でも稼ぎますかね。でこれやってる最中にもし万が一なんですけども200人下回ってしまった場合は、このライブ終了後すぐ非公開にします。今現状はすみません、今チャンネル登録者数200人となんて減っちゃいましたので、これあと1人下回ります と、本当にこれ非公開にします。まあ到達記念はあくまでも残しておくんですけども、ね、やっぱりそれを下回ってまでね、きちんと公開するかというと公開はしませんので、皆さん見ていただけるとありがたいです。あと何か、こういうライブやってほしいというのがあれば、リクエストを受け付けます。ただ現実的に不可能なライブのリクエストに関しては受けませんので、必ず僕がちょっとできそうなやつっていうのを送っていただけるとありがたいかなと思います。黄金の神です。
北柏橋までですね、あと 3.5 キロということですね。手が大橋まで 1.1 キロ。私は逆に来ています。涼しい。もうこんだけ着込むと結構暑いんですけども、やっぱりやっと涼しくなってきましたね。いやー、道のりは長いです。
やばいですね。ちょっとバッテリーが残り 20%。 普通にあーね、フンッと取れちゃうと思う。あーちょっと待ってくださいね。ちょっとどっかで休憩じゃないけど、どうしようかな。ちょっと一旦今 20% なので、次の場所で椅子あればちょっとそこで一旦マイクは抜かせていただこうかと思います。確かにライブだと充電食っちゃいますね。いやちょっと分かってはいたけど、ちょっとあんまり持ってねえなこれ。ちょうど今あそこ椅子あれば、ちょっとそこで一旦ブレイクしつつ、ちょっと一旦充電の方させていただこうかと思います。あ、ちょうどいいところにありましたので、ちょっと一旦ライブはこのまま続けますけども、いやできる限りちょっと1時間ぐらいは伸ばしたいので、ちょっとすいません、一旦ここで休憩をさせていただきます。はい、ということですね、お待たせいたしました。ちょっと、残り 20% の、を下回ってしまった関係もありまして、ちょっとマイクの方は、オフにさし、ちょっと、抜きまして、今バッテリーの方で充電させていただいております。ちょっとですね、イヤホンを外しましたので、ちょっと聞き取りづらい部分もあると思うんですけども、ちょっと充電がきちんと、まあ、ある程度その、溜まるまでの間はちょっとごめんなさい、ご辛抱ください。もしかしたらちょっとこのまま
モバイルバッテリーの方が持たないかもしれませんので、いやー電池食っちゃったな。電池持ってればいいんですけども、持たないとなるとちょっとやばいな。これだいぶ先なんですよね、まだ北柏橋までは。いやーこれ持ってほしいな。これもしかしたらバッテリーな、ああ。バッテリーがすいません。残り20秒、もうモバイルバッテリーは先に持たなかったそうです。いや、もしかしたらちょっともうこのまま終了する可能性があるかな。もう一個持ってなかったの今日。いや失敗しました。そしたらちょっと逆に到達記念のこのライブですけども、そしたらあの先の橋を渡ってもうライブ終了しましょう。ちょっとこれだともういくらあっても持たないと思いますので、ちょっとこの橋越えたら、ドライブ終わりにします。本当ちょっと北柏橋の方まで行く予定だったんですけども、まあ、ちょっとごめんなさい、モバイルバッテリーが今日1個しかなくて、その1個も残念ながらもう切れちゃいましたので、ちょっとこれでこの橋渡り切ったらライブの方を終わりにしようかなと思います。で、何度も、お話をしていますが、今回は通常と異なりまして、アーカイブは基本残しますが、今回200人を今ちょうどボーダーラインなんですけども、200人を、下回ってしまいますと、この、ライブに関しては非公開とさせていただきます。その点は皆様あらかじめご了承ください。そしたらち
ね、今大津川渡り、じゃこちらで、ライブの方を終了させていただきます。では皆様お疲れ様でした。バイバーイ。